昔とは違って、もう自分を隠したりしたくないわ。戦のための歌、悲しみを紡ぐ歌。私に巡り心に積もる恨みは、いつか知らん。この戦場を書くには発木が似合うわね。あなたたちに対してだって多少の情はあるのね。ほとんどの時はね。私に巡り戦場に積もる恨みはいつか知らん。じゃああの人たちもここに埋葬してあげましょう。矛先を落とせば長日落ち、筆を起こせば上昇起こる。私に巡ってマイナスを一連に収めるわ。シャシャ楽楽の境地にこそあれ。有形をもって無銀を模し、無形をもって天下を仰ぐ。分かってる。今さら話し合おうだなんてちょっと遅すぎない？男性と感化本来